はい、今ですね、どこにいるかっていうと、モンゴルの首都のウランバートルから、1時間30分ぐらい車で来たところにいます。ツーリストキャンプというところでございます。本日日付が平成28年の、10月の14日金曜日でございます。もう日付が変わる頃なんですけど、今10時ちょっと過ぎでございます。で本日、日本の成田空港からミアットモンゴル航空を利用してですね、こちらモンゴルに到着したんですけど、初めてです。でそこから1時間30分かけてバスでね、来たわけですけど、ツーリストキャンプというところあります。モンゴルというと皆さん遊牧民というのが、まあ想像されると思うんですけど、人口は300万人ぐらいの国です。小さな国、日本よりも全然大きな国なんですけど、その中で全然に日本よりもね、人口が少ないわけですけど、かつては遊牧民ということで、まあチンギスハンとか有名ですよ、騎馬民族であります。それなので、多くのところをこう行き来して遊牧生活を送ってたわけです。その中で住居っていうのは、伝統的なねゲルでございます。で今ツーリストキャンプで泊まってるのは、やっぱりせっかくなのでモンゴル来たら、ゲルに泊まっていただきたいと思います。今ゲルに宿泊してます。ゲルの中です。一人で今宿泊してるんで、今一人で寂しいんですけどね、なかなか雰囲気はいいです。まあ今ここのベッドが3つあるんですけど、まあ天井があってですね、まあ皆さんゲルって知らない方もしいらっしゃったら、ゲルって画像とかでね、まあ検索していただくと出てくると思うんですけど、テントみたいなやつです。でそのテントの中にまあこんな感じであってですね、今まあ今日ちょっと寒いんでね、一応その薪ストーブがあります。火が今燃えてる状態なんで、この中すごく暑くてですね、外になるともう6度とか5度とかなんですけど、この中は多分20度を超えてます。なんで寝る時に寒いとかいうことはないかなって感じはするんですけどね、ちょっと暑いかな逆に言うと、まあこんな感じで今、ゲルの楽しんでます。滞在ね2日間2泊するんですけどね、いい感じです。なんかこの、模様もねおしゃれですよね。なかなか、こういったゲルっていうのは必ずモンゴル来たら泊まっていただきたいって思います。